こんにちは、ジャムナインギズモです。いよいよ夏本番、皆さんいかがお過ごしですか？今日は大事なお知らせです。このプロジェクトのアパレルライン、エクスプレスクロッシングジャパンのサマーコレクション発売が決定。先日イメージ撮影が行われました。その様子をお届けします。それでは映像をご覧ください。サマーコレクションの販売は2021年7月20日スタート。詳細は僕らのウェブサイトをチェックしてみてください。メンバーそれぞれにおすすめのアイテムを聞いてみました。ですね、一押しの商品はですね、まあ、着てるやつって言いたいところなんですけど、セットアップがね、みんな着ててめちゃくちゃ着やすいなって着たんですよ。ドライウェアなんですけど、あれはね、ちょっと寝苦しい夜いいんじゃないですかねと思ってます。よかったらぜひ購入してください。いやでもこのドルマン、今着させてもらってるドルマンが、私個人的な好みなんですけど、あまりちょっと首元が締まってる T シャツとかは苦手だったりとか、苦手とかあんま自分で着ることがないんですよ。あとね、このね、丈が長いっていうのがね、ちょっと女性とかはここのももが隠れるのが、腰回りとかなんですね、隠れるんで、私はそういうのがもう本当に大好物なので、これおすすめです。気に入ってます。今日、これ、バッグ欲しかったいやでもこれ本当にいいと思いますよ。なんかね、中にこう、なんだっけ、袋なんかあってね、なんかいろいろ入ると思うんで、すごいなんか助かります、こういうのがあると。本当に、私的には一押し商品はこのちょっと帽子なんですけど、このロゴ見てください。私が3つぐらいのロゴの中から選ばせていただきました。他のこの XLA っていうロゴがだいぶ結構大きめのロゴでボンボンボンと出てるものが多かったので、帽子はちょっとシンプルなものにして使いやすくしてみました。ぜひ皆さん一緒にかぶってお揃いにしましょう。こんにちは。一押し商品、私が今着てるこちらの T シャツでございます。いくらかな、これピッて やりたくなりますよね。まあ、というわけでですね、こちら非常に軽い着心地になっておりますので、こっからのね、ジメジメした季節に非常によろしいかと思いますので、ぜひ、これ着てもらえたらいいなと思ってます。ぜひよろしくお願いします。その他にも立体刺繍を施したベースボールキャップ、前回人気だったバケットハットのデニムバージョン、今回のメインモチーフがプリントされた T シャツ、動きのある夕焼けの写真がレイアウトされた T シャツ、初となるブラックボディのグラフィック T シャツ、そしてこちらも初となるアクセサリー、 ID タグペンダントもユナイテッドミュージックストアでの販売となります。ぜひチェックしてください。ウェアの収益がミュージックビデオの制作費になるというアパレルブランド企画、エクスプレイスクロッシングジャパン。難しい時代ですが、離れていてもみんなで同じものを身につけて過ごせるのならとても幸せだなと思っています。この夏、皆さんが明るい気持ちで日々を過ごせますように、そんな思いを込めた全12アイテム、ぜひウェブストアでチェックしてください。エクスプレイス TV、 今回もお相手はジャムナインギズモでした。